バッテリーね、新しいの買っちゃったんですけど、いや、前回にそのバッテリーの充電器買ったんですけど、実際に充電してみて、でその充電したやつをつけて、でビラーゴのセルを回したんですけど回らなくて、と思って、とりあえず、新品のバッテリーを買って今日は取り付けてみたいと思います。これがつけてもしダメだったらば、多分原因はセルとか、セルも新しいのに変えたんで、セルが壊れてるか、新品で初期不良か、他に原因がある。とりあえず新品のバッテリーに変えてみたいと思います。とりあえず一個一個探るしかない。めんどくせえ。固定してなかった。一人で整備とかするとね、こういう時がたまにあるんでね、皆さんもちゃんと自分で整備したら自分でしっかり確認しましょうね。